みなさんこんにちは、まるでまるのまるちゃんです。節分の日が近づくと、昔お母さんが家族のために美味しい恵方巻きを作ってくれて、みんなで仲良く食べてたことを思い出します。ってなんでやねん。私ウクライナ人やから、ウクライナではそういう恵方巻きを作る文化もないし、節分っていう日もないから、今年の節分は124年ぶりの2月2日なので、私まあちょっとこういう特別品なので、初めて恵方巻きを作って食べてみたいと思います。インターネットでいろんな恵方巻きのレシピがあると思いますけど、やっぱ一番一般的な作り方は、あの七福神にちなんで7つの食材を揃えることですね。私が今回選んだ食材は、まずあの卵で卵焼きを作って、サーモン、キュウリ、大葉、イカ、そうめん、イクラとマグロのたたき。はい、まず酢飯を作ります。砂糖大さじ1とお酢大さじ3、塩小さじ3分の1ご飯に入れて混ぜる。次は卵焼きを作りたいと思います。卵3個、料理酒小さじ1、みりん小さじ1、砂糖小さじ1、塩小さじ4分の1混ぜます。さっき作った卵焼きも棒状に切ります。すべての食材を用意できたので、恵方巻きを巻きます。マックスにサランラップを巻いて、まあなんか米粒がくっつかないようにそうした方がいいっていうアドバイスを、なんかどっか YouTuber の YouTube のビデオであの見たので、こういう感じにしました。いやー、ここから私の中で一番難しい部分、なんかこれうまく巻けるかなって、巻きやすくするように一応この上から2センチぐらいあの米を伸ばしてないから、ちょっと糊だけの部分にして、では食材を順番に置いておきます。まずは大葉ですね、きゅうり、サーモン、釣り入れたいな、サーモンと卵、あとはイカそうめん、で、いくら、いやー、ここから一番難しい部分、これ全部巻くの、本当にうまくできるかな。
痛しぎた。やばい。とりあえず負けることは負けた。とりあえずこれ、とりあえずとりあえずとりあえずが多いね。ちょっとこんな状態で数分置いておきます。形が整えるために。はい、こんな感じです。実は今日は2月2日ではないんですけど、せっかく作った恵方巻きをリハーサルで今日は節分のように礼儀正しく食べたいと思います。今年の恵方は南南東なので、私からこうかな。ちょっとでかいから食べれるかわからないけど、ごちそうさまでした。恵方巻きを完食しました。まあ、結論から言うと私にとってはちょっとしんどかったですね。このでっかい恵方巻きを何も喋らずに何も飲まずに食べきるっていうことは私にとってちょっとハードルが高かったです。アジはね、やっぱイクラとかマグロのたたきとかちょっといい食材を揃えたので美味しかったです。今年は124年ぶりの特別な節分なので、皆さんはコンビニとかスーパーで恵方巻きを買うのではなく、家で自分で作ってみてはどうですか？はい、これからこのチャンネルで自分の日本での生活、そしてウクライナと日本の違いについて発信していきたいと思いますので、皆さんいいね、コメント、そしてチャンネル登録で応援してくださいね。またね、パッパーン。寿司食べたい、この世の終わりの日は寿司食べたい、最後の晩餐に寿司食べたい。ピリピリピピリピピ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